ません。じゃあちょっとインタビューの方をしていけたらなと思うんですけど、はい、ちょっと簡単に自己紹介の方をお伺いしてもいいですか。はい、入江大輔です。もともとは、社会人、大学4年生卒業して社会人は銀行で営業を3年半ほどやっておりまして、まあ、その中でなかなかちょっと独立のきっかけがあって、まあ、自分自身もいきなりこう動くのが難しかったので、銀行員しながらいろいろいろんな方にお会いして、まあ、独立のきっかけをもらって、で一応3年半後26歳の時に個人として、まあ、人材の仕事に関わってました。で、人材をしてたのは特に女性の、まあ、支援という形で、結構母子家庭っていうのもあったので、女性に対してもう少し働きやすい環境とかを提供できないかっていう気持ちもあったので、まあ、その中で話をもらって人材の仕事をしてたっていう形になります。まあ、最近ですね、今年29歳になってから、まあ、一緒にその事業をもともとしてた同い年の経営者の方とサッカースクールを一緒にやらないかというところで、まあ、お互いにもともとサッカースクールをやってましたので、まあ、その次世代への貢献、まあ、特に子どもたちに対して、まあ、このコロナ禍でなかなか交流ができなかった子たちに何か貢献できないかっていうところで、まあ、サッカーっていうのが非常に、まあ、世界的にも有名なスポーツだったので、まあ、スクールを通してやっていきたいというところで一般社団法人エールっていうのを立ち上げた次第です。こう、まあ、最初大卒で銀行に勤められたっていうところだと思うんですけど、独立するのってこう何かきっかけがあったというか、こう元々決められたんですか。そうですね、正直全く考えてなくて、入社当時はもうこの銀行、まあ、大手に入ったら、まあ、それでも安心っていう気持ちがすごくあったので、まあ、1年目ぐらいはすごい、まあ、安心してたというか、全く独立するつもりはなかったですね。でそこからこう一気に独立ってこう何か大きいきっかけとかだったんですか。そうですね、結構その銀行をしててもやはり経営者の方と話す機会とかも多くてですね、その中で結構お世話になってたその方から、その現状をやはり結局週末に、まあ、愚痴を言ってる自分だとか周りに対して不満を言ってる自分がいた時に、やっぱりなんかこのままじゃダメだっていうのをすごい、まあ、2年目になってからすごい感じて、まあ、本当に過去を振り返った時に、まあ、銀行を選ぶとか大学とか就職活動とか、まあ、周りがしてるからこう今まで自分が選択してきたっていうのがすごいあったんで、まあ、なんとかそういう自分を変えたいっていう気持ちで、でその中で経営者の方に相談した時に、空いてる時間で、銀行をすぐに辞める勇気はなかったんで、じゃあ空いてる時間で何かしら今までの時間の使い方を変えていって、そこからもし独立のきっかけがあって自分がその時したいと思うやったらしたらいいんじゃないっていうアドバイスをもらって、まあ、そこからいろいろ動いてたっていう形ですね。じゃあ結構いろんな経営さんの話を聞いて、まあ、独立しようっていうふうに変わっていったんですね。そうですね、やっぱり独立してる方とかを見てたら、やっぱり僕自身も周りの意見にこう従って生きてきたんで、やっぱ自分自身でこう決めてやってる姿っていうのは憧れを持ったのが大きいですね。まあ、独立して、こう事業を起こしていったと思うんですけど、これはすごい大変やったなみたいなとかってありますか。やっぱりその独立一番した時に、今までいかにその会社の名前を使えてたかっていうのを一番感じましたね。やっぱり大手に勤めてたら、自分がどんな人間であれその大手企業がすごかったらまずは話聞いてもらったりとかするんですけど、やっぱり個人になるともう一個人として、まあ、入江大輔っていう名前ってなると、まあ、知られてないんで、やっぱりそこでこうやっていくのってなかなか最初が難しかったですね。こう打破するというか、そのために何かやってたりとか、逆にこっからこううまくいきだしたみたいなとかってあるんですか。そうですね、やっぱり自分を見つめ直すというか、やっぱり今までの人生でやっぱり営業もしてたんですけど、まあ、どうしてもその自分目線というか数字を追いかけてこうやってたんで、あんまりこう相手のことを気にしてなかったというか、まあ、そのタイミングでやっぱりその
結局自分と何かしら取引してもらうってなった時に相手にもやっぱりメリットが必要ですし、まあ、自分っていうのをやっぱ好きになってもらわないといけないっていうのもあったんで、まあ、結構人を観察するようになって、人が集まる人ってどういう人なのかっていうのをいろいろ見てた時に共通点があって、それを結構真似していけばどんどんうまくいったっていうきっかけがあります。独立したとかもちろんめちゃくちゃ大変やったと思うんですけど、はい、逆に独立してすごい良かったなって思うところとかってありますか？そうですね、まあデメリットでもあるんですけど、はい、やっぱり自由なところですね、うん、ある程度自分の、まあ、都合のいいじゃないですけど、まあ、マイスケジュールっていう形で、まあ、今まで集合やっぱり平日は仕事っていうのが当たり前だったのを、まあ、本当に小さいものなんですけど、前日に急にユニバーサルスタジオに誘われて、まあ、なんか行けるとか、うん、まあ、今までだったら、ああ明日仕事だからっていうのを、ああなんとか調整するっていうので予定を変えれたりとか、うん、まあ、そういうケースがあるんで、すごいそこが大きいですね。うん、本当に自分のしたいことをある程度自由度を持ってできる。そうですね。じゃあ今のその最初にされた、まあ、人材の事業を今ってこれはどんな感じでしたか？下に渡して。そうですね、もう今、まあ、従業員という形ではないんですけど個人で、はい、まあ、教えて任せて、今はもう完全にそのサッカースクールの方に一応今年の11月に開催予定なんですけど、まあ、そこに向けて準備をしてるっていうところですね。なるほど。挑戦し続けるってもちろんこう労力かかるというか、うん、すごいめちゃめちゃ気合い入れてないとできないかなと思うんですけど。そうですね。なんかこう目指すものがあったりするかな。2つあって、まあ、1つは今一緒にサッカースクールやってる同い年の、まあ、代表がいるんですけど、はい、初めて僕自身23歳頃に初めてお会いしたんですけど、まあ何と言いますか、正直自分ってこうプライド人間だったんで、はい、なかなか人に対してこう頭を下げるようなタイプではなかったんですけど、うん、やっぱり初めて喋った時に圧倒的な差を感じて、正直同い年なのになぜここまで差があるのかっていう悔しさと、もうそれを上回る憧れが入ってしまって、まあ、そこに追いつきたいという気持ちがすごいあるんで、まあ、何かしら助けになって同じ景色のところまで行きたいっていうモチベーションが一つあるのと、まあ、もう一つはこう自分が将来的にこう死ぬって考えた時に何かしら残すってなったら、まあ、今そのこれからの人生ってなったら子供たちになってくると思うんで、まあ、本当にその子供たちに対して、まあ、キラキラしてる大人とかを見せたいっていうのがあって、だから本当に子供たちが早く大人になりたいとか、まあ、そう思ってもらえるように何かしら貢献をしたいっていう思いがずっとあったんで、まあ、次世代への貢献っていうところで、まあ、今まさに20代30代って一番僕自身も動ける時だと思ってるんで、まあ、今しかないっていうモチベーションの2つですかね、で頑張れてるっていう感じです。プライベートなところもお伺いしたいなと思うんですけど、はい、お休みとかどんな感じで過ごされてるんですか？週末というか土日に、はい、なんかみんなと合わせてなんか飲みに行ったりとかはしますね。うん、まあ、今の時期だとなんかバーベキューしたりとか、うん、知り合いのオーナーさんの店でちょっと飲み会したりとかが多いですね。バーベキューめっちゃ似合いますよバーベキューが一番好きですね。あ、思いますか？あのお酒あんまり強くないんですけど、はい、コテージとか行ってやると、うん、昼間からゆったり飲めるのと、はい、なんかもう死んだとしても周りに迷惑をかけないっていう、はい、その安心感があるんで僕はすごい好きなんですよ、はい、居酒屋だと寝てしまうだけでもちょっと迷惑ですし、うん、恥ずかしさもあるんですけどプライベート空間だといいかなっていうのが好きですね。そういうことですね。はい。あ、意外にお酒弱いんですね。まあ、見た目そうですよね。そうですね。めっちゃ飲めそうって言われがちなんですけど見た目はもう本当に海でお酒飲んでそうかなそうですね。もうマリンスポーツして酒も強くて結構ギャップが逆ですよね。いや、そうですね。
意外に可愛らしいというかそうなんですよね。お疲れ様でした。ありがとうございました。じゃあ最後に皆さんお伺いしてるんですけど、はい、あなたにとってかっこいい男とは、人を輝かせられる人ですかね。ありがとうございます。ありがとうございました。